皆さんこんにちは。今回はフロントアップバースピンの動画です。少し前にバースピンをやってみようと思い立ち、ブレーキケーブルとシフトケーブルを1回転半くらいできる長さにカスタムしてハーフバースピンができるところまで動画を上げていたのですが、あれからちょくちょく練習は続けていて、この前1回転のフロントアップバースピンができるようになったので、そこまでの過程を追っていきたいと思います。時は5月まで遡ります。スタンディングで片足を下げて内ももをサドルに当てるスタイルかつ両輪設置した状態で1周、これをひたすら練習しています。ハンドルバーが1周ちょっとしかしないので、メインの右回り、そして戻しがてら左回り、どちらも練習しています。別の日、この日から指付きのグローブをしています。この1週間前に指抜きのグローブで練習していたのですが、ハンドルバーをキャッチするときにブレーキのこの引き代調整ボルトに指を引っ掛けて皮膚が裂けてしまったので、指付きのグローブをするようになりました。ほんとグローブは大切です。Un choco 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 pee. そして6月、今までスタンディングで片足を下げて内ももをサドルに当てるスタイルで練習していたのですが、フロントアップをするときに足はそういえば平行じゃないとできないよなと思いまして、サドルを少し上げて内ももでサドルを挟んでバースピンする、そんなスタイルで練習するようになりました。たまにフロントアップバースピンにチャレンジしたり、Zen Zen John. そして7月、とにかく早く回すことを意識して練習しています。フロントアップを長めにやればできるのかなと思ったり、まあできないんですけど、いろいろ試行錯誤してます。この練習に飽きちゃって、たまに苦手な逆側のジャックナイフターンを練習したり、ダニエルを練習したり、遊び方いろいろですよね。Tanoshini. そして8月の声が響き、夏の盛りを迎える頃、急にできるようになりました。フロントアップしてすぐに回し始めること、これを意識するとできました。まだ成功率はそこまで高くないですが、一応フロントアップバースピンができるようになったので、コツを共有させていただきます。まずはサドルの高さについて、座りこぎするには少し低いかなくらいの位置に設定すると足で挟みやすいです。何とは言わないですが、何の付け根くらいの高さが僕的にはちょうどいい感じです。そしてサドルを内ももで挟んだフロントアップをします。
体質とかサドルの材質によるのかもしれませんが、僕は内ももに結構あざができちゃったので、痛いのが嫌な人は肉厚なサドルを使うと良いかもしれません。フロントアップについて、腰を引いてフロントアップするんですけど、そのまま手を離してしまうと後ろに転んでしまうので、上半身は前にかぶせるような姿勢を意識します。フロントアップの高さは全く意識してないです。それよりも回し始めのタイミング、上げた瞬間、気持ちの中ではもう上がり途中でハンドルバーを回し始めます。そして最速でハンドルバーを回し切ります。自転車の進む速さをできるだけゆっくりでやれば、ハンドルバーを回し切らなくてもこけにくくて安心ですね。以上、バースピンの経過報告と僕なりのコツでした。練習中、もしくは練習してみようかなといった方の目に留まった際に参考になれば嬉しいです。このチャンネルでは引き続き僕の自転車に関する動画をアップしていきますので、よろしければ高評価とチャンネル登録をして次回作をお待ちください。ご視聴ありがとうございました。良い自転車ライフを。